こんにちは、牧野です。今回は症例解説シリーズとして目尻切開についてお話ししたいと思います。実際に目尻切開を受けた患者様のお写真をお見せしながら、どのような流れで来院され治療まで行ったのか、術後経過について私のコメントを加えて説明していきたいと思います。美容整形と聞くとどうしても失敗したらどうしよう、自分の顔にこの治療が合うのかわからない、どのような経過になるのかわからないなどといったネガティブな印象をお持ちの方が多いと思います。今回の動画を見ることでわからないことが明確になり、また実際にコンプレックスを抱えてた人がどのような治療をしてどのような結果を得たのかという内容をしっかりお伝えしたいと思います。最後までご覧いただき、ぜひお役立てください。このチャンネルでは形成外科で8年、美容外科で10年の経験と知識を積み重ねた現役の美容外科医が現場の生の声を踏まえて正確な情報をお伝えします。ぜひお役立てください。それでは解説していきたいと思います。まず目尻切開なんですけども、目尻切開っていうのはどこを切るかというと、いろいろな方法があります。複雑な切開デザインっていうのもあるんですけども、実はどこまで切れるかというと限界があります。どういうことかというと、このまぶたはですね、眼球のレベル、目尻のレベルで水平にですね、真横にこうスパッと CT のように切った場合、どういう風な構造になっているかというと、これがまぶたのですね、水平段というね、真横に切った図なんですけども、これで見るとですね、眼球がここにあって、でまぶたの外側には結膜の袋があるんですね。折り返し点、眼球の結膜からまぶたの結膜、眼球結膜から眼瞼結膜へ、これ反転する、この円蓋部というんですけども、結膜円蓋部というこの反転するところ、これが内側と外側にもあるんですけども、この外側の限界のところが一応皮膚切開の限界です。でこれ以上切ってもですね、結膜がないので、粘膜がないので縫う場所がないと。だから実際その骨まで切れるわけではなくて、骨のずっと手前の結膜の反転部ですね、折り返し点のところまでしか切れないんです。そこは実は部分麻酔とか患者さんが起きている状態だとなかなかチェックしにくいので、寝た後にですね、切る範囲を決めています。切る方向はこういう風にですね、少しこの目尻の斜め下に降りるようなシワの線に沿って切開をします。でこの方向だけ決めておいて、患者さん寝てもらった後にここにですね、ピンセットみたいなのを入れて、結膜がこう反転のところでピンセット止まりますんで、片方の足を結膜の方に入れて、片方の方を皮膚の外側に出しておくと、ちょうど入って止まったところが結膜のエンドポイントというか反転部ということになります。なのでそこの部分を皮膚切開の最外側点ということ、一番外側ということを決めます。でここを皮膚を切開して、目尻をですね、こういうふうに吊り上げている眼瞼、まぶたの解剖なんですけども、ここの部分がですね、まぶたの開いているところですね、これは上まぶたのこれまつげが生えているところですね、下まぶたのまつげが生えているところで、目頭、目尻で、これが鼻ということですね。でこの目尻の部分のこう斜めにこう切っているので、こういう方向に切ることによって、上まぶたの横方向のこういう風な人体の連続性を保ったまま下まぶただけ切っちゃうんですね。そうすることによって下まぶたが下にこう緩んで下がります。下がることによって目尻の白目のところがパカッと開くと、これが目尻切開になります。でいろいろな方法を私試したんですけども、結局そんなに開き具合に差はないです。複雑な切り方をすると合併症が大きくなっちゃいますので、私はですね、もう最近はこの方法をやっています。これは小町クリニックの土井先生が考えた方法で、僕は土井法と呼んでるんですけども、この土井法をすることによって、手術時間はこう切ってですね、皮膚側と粘膜側の長さを合わせた後にここに糸で縫合してですね、でこれで終了です。で目尻切開っていうのは変化が弱いっておっしゃるんですけども、後戻りが多いとかって皆さんおっしゃるんですけども、後戻りを考慮してかなりしっかり切ります。これぐらい切ります。これはモニターさんの写真なので皆様にお見せしています。でこれぐらい切っても後戻りしますので、やりすぎな感じにはならないんです。目尻のところに乾かないようにこう軟膏ガーゼを当てたりとかして終了になります。抜歯は術後1週間と9日目か10日目ぐらいのちょっと2回に分けてですね、抜歯を行っています。でこの方ですね、今ご紹介した患者様のお写真なんですけども、31歳男性で、目を大きくしたいとの希望で退院で眼瞼下垂症手術を受けています。つり目で外側のこの白目のところがちょっと小さくて、目を大きくしたいというご希望で目尻切開を行いました。で術後2ヶ月ですけども、若干ここ目尻が少しこうちょっと赤い感じが分かっていただけると思いますけども、この赤みは2ヶ月でこの程度であれば最終的には白く目立たなくなってきますので、ご安心ください。でやりすぎは厳禁です。やりすぎちゃうと
反転部を完全に超えてしまうと、もうこれは非常に不快感が強くなってしまいます、患者様ですね。なのでやりすぎないようにするっていうのは大事になります。であれだけですね、先ほどお見せしたようにこれだけ切ってもですね、これぐらい落ち着きます。なのでまあ心配しなくて大丈夫ということですね。でこの方は18歳の女性で、で目を大きくした後の希望で来院して、3ヶ月前に退院で二重埋没法を2回受けています。まぶたの横方向が小さく、すり目があって、まあ、目が小さいっていうのが悩みでした。なのでこの方は目頭切開で目頭側を広げて、目尻切開で目尻側を広げて、あとはちょっと二重がですね、ちょっと狭くて目がちょっと小さく見えるので、まあ、印象を大きくするために二重をちょっと広げてあげています。まだちょっと少し赤みがありますけども、まあ、この方もすごい目がこんなに大きくなってます。あとはこれ28歳女性で、目を大きくしたいとの希望でラインで、上まぶたの皮膚のかぶさり、軽度の眼瞼下垂次も認めたため、目尻切開と眼瞼下垂をやっています。この方もともと目が小さいんですよね。すごく目が小さいので、まあ、ちょっとこれぐらいが限界だったんですけども、それでもちょっと目がですね、治療前よりはだいぶパッチリして、まあ、この黒目の部分ですね、黒目の部分がしっかり見えていますね。眼瞼下垂の症状はなくなっています。皆さんそうなんですけども、この目尻ですね、目尻がこういうふうにこうギュッと上がってるのが下がります。よくつり目を治すためには下眼瞼下垂術、一般的にはグラマラスライン形成術とかって言われる、垂れ目形成とかって言われるものなんですけども、こういった手術をしなくても目尻切開をすることによって、先ほど言ったこの目尻のですね、外側の下まぶたに付着している外側の靭帯を切って、下まぶたをリリースしてあげることによって軽く下がるんですね。で皮膚は連続してますので、その下まぶたが完全にプラバラになるわけではありません。なので目尻のこのキュッと上がった状態を改善すると、まあ、これでもまだまぶたが下がりすぎて、下まぶたが下がりすぎてこう不自然な違和感になるような目にはなっていません。他の人でもそうですよね。この目尻がこうキュッと上がってるのがこう下がって、こちらもキュッと上がってるのがこうちょっと水平方向にですね下がって、リスクのなくこう下げすぎちゃうと不自然になっちゃうこともあって、まあ、それを元に戻したいっていう人もいるんですけども、目尻切開のこのぐらいの下がり具合だったら、まあ、また元に釣り目に戻したいという方はほとんどいらっしゃらないです。この方も眼瞼下垂と目尻切開を行っています。治療前と比べると目尻のこうキュッと上がってるのが、でこれぐらいの傷跡だったらだいぶ違和感ないんじゃないかなと思います。傷跡がまあ違和感のないっていうのがやっぱり大事だと思います。傷っていうのはもう目尻とかは変形を生じてしまうとなかなか治すのが大変になってきますので、やりすぎないことですね。安全な手術をやるっていうので、私はこの方法を好んで用いています。治療のリスクは目尻が時々赤くなることです。粘膜の反転部ですね、折り返し地点のところまでは切れるんですけども、その部分をしっかりと見せた時にどうしても粘膜が乾燥してしまって炎症を起こしてしまいます。それが結膜の充血、目尻の変炎が赤く目立ってしまうということが起こることがあります。これは術後の腫れで悪化していることも多いですので、腫れが引く3ヶ月は待っていただいて、それでも目立つようであれば再縫合することも検討いたします。もう一つのリスクとしては左右の目がありますので、左右差です。目尻というのはどうしても目尻の靭帯ですね、外眼角靭帯というのがまぶたにくっついていますので、この靭帯自体は骨にくっついています。骨格の左右差というのは意外と多いです。なので同じように切ったとしても微妙に高さが違う、微妙に長さが違うということが起こることがあります。できるだけそういうのが生じないように予防はいたしますけども、生じた場合は修正手術が必要になってきます。あとは術後に傷がしっかりくっつかなかった場合は傷が開いて傷が縮みます。拘縮というんですけども、この拘縮が生じてしまうと目尻がまた一箇所にギューッと引っ張られて、またせっかく開いた目尻が閉じてしまうという後戻りの現象が生じてしまいます。術後の抜歯は1週間目と2回目は9日目か10日目ぐらいのちょっと時期をずらして抜歯した方が安全です。あとは結膜が腫れたりすることはありますけども、1週間2週間で落ち着いてきます。結膜を乾燥させないように夜間は濡れたガーゼを置いて眼帯でまぶたの乾燥を防ぐようにしてください。日中は目薬、夜間は眼軟膏をおすすめしています。治療費用はこちらになります。治療費用は現時点での料金になりますので、予告なく変更することがありますのでご了承ください。ダウンタイムは1週間から10日ぐらいだと考えておいてください。
目尻自体はそんなに腫れませんけども結膜の少し赤みというのが続きますので心配な方はこういう風な眼鏡をかけてカモフラージュすることをお勧めします。本日お話しした治療については私のクリニック牧野美容クリニックのホームページをご覧になってください。概要欄の URL からもご覧になれます。また私のインスタグラムでは様々な美容整形のビフォーアフターなど症例写真も定期的にアップしていますのでご覧になってください。それからセカンドチャンネル若返り整形チャンネルを開設しました。アンチエイジング医学の専門資格である高加齢医学会専門医の知識と経験を生かした老化防止に関する専門チャンネルなので興味のある方はぜひご覧ください。この動画が良かったという方はいいねボタンとチャンネル登録をよろしくお願いします。また動画に取り上げてほしい内容や質問があればお気軽にコメント欄にメッセージください。それではまた次の動画でお会いしましょう。